アロハ、ジャジンこと佐野千秋です。私誕生日を迎えて緑になりました。何も変わることはございませんが、これからも YouTube 等々佐野千秋をよろしくお願いいたします。ということでね、今日は段ボール後ろにねあるんだけど、段ボールでねこたつの爪研ぎを作っていこうと思っております。まあ、爪研ぎねあるんだけどね、そう、上のね爪を研ぐところがよくボロボロになってるので手作りをしたいと思います。まあ、段ボールを使って皆さんのために爪研ぎ作るからね。ではレッツゴー。用意するものは定規、カッター、ハサミ、テープ、まあハサミテープ切るやつなんだけどね、で一応ペンチと段ボールを切っていきます。段ボールのねこっちの面を表にしたいので、こうじゃなくてこう切ります。これが断面になるようにね。何センチぐらいがいいかな。じゃあ高さを、じゃあこれも100にする。上座っちゃったよ下の方に印つけたら、中間と上にも印をつけたいのよ。で、印見えるかな、これ印つけたらこう切っていく。切れた。やっとワンパーツ完成した。いいよ、手伝わなくて。いいですよ、手伝わないでください。あー、そんなとこで爪研ぎして。もう、ヨガマットボロボロにされたんだけど、今。なんで爪研ぎしてんの？いつもしないじゃん。ボロボロにしないでお願い。やっぱ段ボールの上にいて、いたらいたで邪魔なんだね。一個の段ボールがパーツになりました。ちょっと最悪なんですけど、見て、見えるこれ最悪。コタさん、かわいいやつはやらないでって教えたのに。次はこの切ったパーツを丸めていきます。で、丸めて止めて丸めて止めて、だから先にテープを切って置いておく。噛むんじゃないよ、もう邪魔しかしないじゃん彼丸めます。これで緩かったら、緩かったらこのペンチでここを掴んでギュッとやるらしいんだけど、これで
で、これをどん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 こう巻いていって大きくしていくみたいな。一番最初が一番難しいかも。ちょっとガッタガタだから高さが不揃い。あ、こんな感じでまだ動いちゃうけど、こんな感じでどんどんぐるぐるしていきます。はい、じゃじゃーん、ここまで大きくなりました。そして周りをね、一応今ガムテープでベトベトにしたんだけど、ここをね可愛く今度やろうかなと思います。まあ、こたつがねこれを気に入ってくれるかどうかなので、よいしょ。あ、興味を持った。こたさん、爪とぎ興味持って。こたさん、こたさん、無理やり連れてきてみよう。せっかく作ったから。こてちゃん、こてちゃん、よいしょ、はい、爪とぎです。これ興味ないのねえ、作ったの、作ったの、こてちゃん興味持って。こてちゃん、よいしょ、やる気な。やる気のないニャンニャンなんだけど、爪とぎスリスリするものじゃないんだよな。じゃあこれまたたびでもつけてみるか。またたびあったっけな。よいしょ、またたびに反応してるだけね、これね。あら、これに舐めてる。舐めるんじゃなくてさ、爪研ぐんだぜ、これ。お、ちょっと爪研ぎしそう。爪研ぎしてくれた。これ成功じゃない？え、なんで？こたさんはちゃんとこれで遊んでくれる気がします。なんかすごいね。久しぶりのまたたびでちょっと荒ぶってるけど、こたさんはこれを気に入ってくれた気がします。皆さんもぜひね、にゃんにゃんがいたらこう爪とぎ作ってみてあげてくださいな。今日は爪とぎを作ってみたの動画を最後までご覧いただきありがとうございました。チャンネル登録、コメント、高評価お待ちしております。それでは次の動画でお会いしましょう。グッバイ。